こんにちは、粟田洋介です。今日は普通の布をキャンバスの代わりにして絵を描く方法です。で、今日はこの間の動画で剥がしたこのストレッチャーバーにこのトートバッグを切って、で、ここに貼っていこうと思います。で、このトートバッグは私の絵が描いてありますけど、この布は何でもいいです。例えばもう着なくなったシャツですとか、シーツとかカーテンとか、まあ布ですね。よくある画材で使うキャンバスはコットンのキャンバス、もしくは麻のキャンバスなんかが多いんですけど、注意点なんですけど、一つ目が厚さですね。これ結構薄いんですけど、この大きさ、まあこの大きさぐらいだったら全然大丈夫なんですけど、後ろにあるこれぐらいのでっかいキャンバスですと、ちょっとこういうのが薄すぎて、これ一番薄いサイズのコットンのトートバッグなんですけど、キャンバスが大きくなれば大きくなるほど厚めの布を使うことをお勧めします。なぜならキャンバス、こうやって穴が開いているので、こうやってキャンバスを貼った時に布が薄いと、キャンバスが大きくなればなるほど強度が弱くなるので、キャンバスが大きくなればなるほど厚い布を使うということです。で、もう一つの注意点は素材ですね。今コットンとか麻って言ったんですけど、こういう天然素材ですと絵を描いた時に、もしくは下地材を塗る時にしっかり定着するんですが、例えばナイロンみたいなものですと水を弾いちゃうので、下地材を塗って剥がれやすくなったりします。例えばウィンドブレーカーとか傘とか、あとはエコバッグでもなんかナイロンのやつあるじゃないですか。ああいうやつですね、まあ、あんまりおすすめしません。できないことはないですけど、あんまり良くないと思います。あと綿とか麻のいいところは、こうシワシワになった時にへこんだりした時に水をかければピーンとなるので、そういう天然素材がおすすめです。あとは同じ綿でも T シャツの布みたいなやつですね。伸びるんで、書くときにニューンってなっちゃうし、あと書きづらいし、伸びる素材はおすすめじゃないですね。あとは目が粗い素材、例えばタオルとか、あとはすごい目の粗い網目みたいな布とかですね、ゴツゴツしたやつとか、書きやすさを求めるならあんまりおすすめじゃないんですけど、面白い質感を求めてるんであれば、ゴワゴワとかの布でもいいと思います。では早速ちょっとこのキャンバスを貼っていきたいと思います。今日はこの布を切るハサミと、それを留めるステープラーガンですね。あとは定着剤のジェスを使います。ではちょっと切っていくんですが、なんかちょっとこれだと大きさもったいないので、こっちを使おうと思います。以前に簡単で綺麗にキャンバスを貼る方法っていう動画を作ったんですが、キャンバスを貼るのはその方法と全く同じなんですけど、その時はすでにジェストが塗ってあるキャンバスを使う方法で、今日は下地材も塗っていきます。この大きさに合わせて切っていきます。ちょっと大きさを合わせていきます。この後ろにステープラーをパッチンするので、だいたいここの、まあ、半分ぐらいあれば全然いいんですけど、このぐらいあるんで、まあ、このぐらいの長さですね。で、こっちも同じようにかぶせるんで、こことね、同じ長さをこのこっち側もだいたい切っていこうと思います。こんなもんかな。きっちり測ってもいいし、大雑把に切ってもいいと思います。大体こんなもんだったので、こっちも同じように、これかな、ここですね、ここで切っていきます。大体でいいんで、この真ん中を決めて、でこっちからでもいいし、こっちからでもいいんですけど、真ん中を最初に止めます。で、止めたらこっち側ですね、こっち側はちょっと引っ張ります。ピンと引っ張ります。で、ある程度ピンとなったところで、ここで固定して、こうですね、ピンとなっています。今引っ張ってます、こういう風に。で、ここをチンします。
するとこの部分がピーンとなってます。今度は横ですね、両方こうやって引っ張ります。で結構強く引っ張ってこういう風にします。で止めて、で片っぽだけ手を離してここで一回パッチンします。でこっち側を、こっち側ですね、引っ張りながらちょっと強く引っ張ります。このぐらいピーンってなるぐらいに引っ張って、でここをパッチンします。するとね、ここの真ん中の部分がタイトになっています。この真ん中がこうこうで引っ張られてピンとなった状態なので、今度はこ方向ですねに引っ張る必要があります。こっち斜め上ですね、引っ張るような感じなんですけど、なのでこうですね、こう引っ張ってここで止めます。で止めたので、こっち側も同じように斜め上ですね、こう引っ張ります。そうするとね、ここがピンとタイトになります。ここで一つ止めます。ここをね折り込むので、あんまり近くに止めちゃうとここ折るのが大変になるので、ちょっと離れたところに止めました。でここをね、なんかここを三角にしてここをかぶせます。こことここが平行になるように、ここまあこんな感じでなるんですけど、大事なのはこの見えるところが綺麗になってる方がいいと思います。実質書くのはこっちなんで、こっち適当に止めてもいいとは思うんですけど、ある程度綺麗に止めたいので私はこういう風にしています。でここをパッチンします。先ほどはこうこうで止めたんで、今度はこうこうで止めていくので、こう今止めたんで、今度はこっち側ですね。でこここう折ってあるんで、こっちがこう折りてるじゃないですか。なので同じように、こっちがこうでこっちがこうだとちょっとね、あんまり見た目が良くないので、上になるように止めていきます。折り目なんですけど、同じ向きになってるという意味です。絵を描く意味ではあまり関係ないことなので、まあどっちでもいいんですけど。でさっきと同じようにここですね、仮止めして、仮止めじゃないんですけど、でこっちここがピンとなるように引っ張りながら、結構強く引っ張ってます。引っ張ります。同じようにこうして、ここ三角、ここ平行って感じですね。で今度ここやったんで、こっちも同じようにやります。ですね。あ、ここ先止めるの忘れちゃった。こっちに引っ張る。ここ両方を持ってギューってね、ギューって内側にギューってギューって押して、でこう持って、でここもそういうふうに引っ張って、こうして、まあどういうふうにやってもいいんですけど、私がやりやすい方はこういうふうにして、こういうふうにしてですね。でここもう一回ここ持って、必要だったらうーんって引っ張ってパチンって止めます。でここ引っ張って、ここにもパチンと止めて、ここも引っ張ってパチンって、ここの間ですね、また結構引っ張りがいがあります。これギューって言って、こっちもこっちもって感じですね。でこれで貼る作業は終わりなんですけど、叩くとねいい音します。なぜならピンと貼ってあるからです。
で、ここに今度はジェスを塗っていきます。こうやって糸が出てるんでどけちゃいますね。糸を取って、ついてたっていいんですけどね、別に。この色すごい綺麗なんで、この部分を残してここだけジェスを塗ろうと思います。ちょっとこれせっかくここグリーンなので、ちょっとジェスソにこのグリーンのアクリル絵の具を少し混ぜようと思います。こんだけの面積なんですけど、布が結構ジェスソを吸うのでちょっと多めに、でいつもジェスソを3コートぐらい塗るんですが、今回は1コートだけ塗ろうと思います。アクリル絵の具とかで絵を描くんだったらそれでいいんですけど、油絵の具で描くときはまあ最低3コートぐらいするのをおすすめします。なぜなら油を直接布に塗ると油がシュッと締めるじゃないですか。なのでそれを防ぐためにまあ最低3コート塗ります。私は3コートぐらい、3コート以上塗ることはないんですけど、塗っていきます。結構ねドバってつけてるんですけど、すごい吸ってます。これ布が吸ってます。裏もね、こんなでもこれちょっと多すぎたかな。もし余ったら2コート塗っちゃおうかな。塗り終わりました。なんかこのグリーンちょっと綺麗ですね。ちょっとこれ乾かしてからもう1コート塗るか塗らないかちょっと決めようと思います。ではね、まとめて3コートぐらいできそう、これ。ジェスとかアクリル絵の具や油絵の具もそうなんですけど、このサランラップをかぶせておくと後で使います。ジェスが乾いたのでセカンドコートを塗っていこうと思います。さっきのジェスですね、結構これはザラザラしています。なのでジェスを塗る前に、これは320番の細かいサンドペーパー、このサンドペーパーをかけていきます。ツルツルになったところでもう一コート塗っていきます。では塗り終わったので乾かします。もう2回塗ればいいやと思ったんですけど、ジェスもいっぱい余ってるのでもう1コート塗ることにしました。ある程度スムーズになったんですけど、まだねちょっと荒っぽいんですね。なのでまたサンドペーパーをかけます。では3回目のジェスを塗り終わりました。3回ジェス塗るともうすっごい描きやすいキャンバスになります。で、これが乾けば完成です。3回目のジェスを塗ったキャンバスが乾きました。とてもスムーズでいい感じなんですけど、一つ問題点までいかないんですけど、この布ちょっと絵を描くには薄いかなって気がします。でもこのぐらいだったら全然問題ないですね。最初にもお話ししたんですが、布の厚さっていうの結構重要だと思います。また別のビデオでこのキャンバスに絵を描いてみて、まあ描き心地どうだったかなっていうのをお知らせできたらなと思っています。今日は長い動画になりましたが、最後までご覧いただきありがとうございます。この動画が良かったと思った方はぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ではまた次回お目にかかりましょう。さようなら。